ったら。後ろ引っかかってる。どっちや、魚か。まつってる。どっちか釣れとんすかこれ、もしかして。釣れてるやん。そう。これこれ。つけて。え？こっちもでかい。どっちもでかい。ちょい。どうしよう。黙っとこう。まっすぐでかい。ちょっと待ってよ。オッケー。ほほ今ええかもしれん。
8メーターでね、そこから6メーターぐらいまでかな、こういう反応出てますよ。もう撮りますよ。ちょっと時間ないんで。置きます。じゃあ、ほんま安藤さん、いい。はい、オッケーです。何やねん。その時言うてくれよ。競ってしまいました。次回頑張ります。よろしくお願いします。で、僕じゃんけんに負けたんで。ちょっと次行きますね。